まあ、ちょっとね、今日は、コマンドスタイルということで、何が違うのって話ですけど、まあ冗談はさておき、これを紹介したいのは、ウォリアーズアサルトシステムの V1 ベストです。ベストじゃない、グレートキャリア。で、これ、特に、クイックに脱着できるようになってます、両サイドね。なんで外すときすごい楽なのと、ここがハイバイロンっていう柔らかい素材になってるんで、ライフルのストックね、を選ばずに、普段絡みでやってる状態と同じようなフィーリングで使うことができるので、非常に優れてます。あとはもう一つ気に入ってるところは、こちらの商品については TG タクティカルさんで取り扱ってるんですけども、正規のウォーリアーズアサルトシステム専用に設計されてるボディアーマー中のねプレートとソフトアーマーの中に入れられるっていう、ちゃんと TG さんそれも扱ってるっていう、しっかりとした販売店さんの、下赤塚に今度お店ができたので、ちょっとみんなで行きたいなと思います。みんなで行きましょう。はい。で、これも素晴らしいんですが、今日はなんと昭和老兵さんにこんなものをお借りしてしまったんです、ね、それはコマンドピストルじゃないか。これがね、デザートイーグル。もうね、これ見るとシュワルツネッカーのイメージしかないんで、さっきからコマンド、コマンドって言っちゃってるんですけど、これ見てください。インチバリューライフルじゃねえかっていう、このデカさ、大きいですね。大きさ、これですよ。やっぱりマッチョになりたい人はマッチョな銃を使えないといけないということで、こいつはどれぐらいの性能があるのかなってちょっと見てみます。 5m 集団性ですね。集団に、ここにしようか、肩ね、肩のところ、はい。どれくらい集団するか、3から5発打ち込んでみたいと思います。ここも迫力ありますよね。ここのロッキングラグのとことか、形なんかかっこいいですよね。メカメカしくて、今どっちとかね、切り分かりやすかったですけど、ちょっと左にそれましたね。でもかなり集団してます。まあ余裕でこの中には入りますよ、ね、いや素晴らしいです。何がいいって、これトリガーのフィーリングがすごくいいです。短いストロークでね、ナイティーレブンに近いぐらいの感じですね。あと当然ですけど、これだけ重い遊艇が前後するんで、まあもちろん本物ほどではないですけども、打ってて楽しいです。パカンパカン、フロントサイドがこう動いて収束した時に打つっていうパッティングのね、本当に基本の練習にも、僕なんか教材としてこれの10インチじゃない普通のモデル教材用として持ってるんですけど、これ非常にファンシューティングでもいいし、そういう練習として見ても面白いと思います。今度はね、こっちを 10m の力が9発って名前かもしれない、いただきます。コマンド、え、今日はコマンド違うか。ね、セリフが思い浮かばないです、コマンドの名シーン、ね、はい。ということで 10m からそこにある9枚のターゲット、何枚打ち倒せるか、9発ってやってみます。弾は 0.25g、 トリガーやっぱ引きやすいですね。まあ、今、まあ、ホップ調整とかしてないんで、ターゲットの真下ぐらいを狙って6時の位置を狙ってやったんですけど、トリガーがクリックスプなんですけど、ティックアップの最後のレッドオフの瞬間とか分かりやすくてめちゃくちゃ打ちやすいです。当たるしリコイルもあって、なんか一つのコレクションとして持っておくのがおすすめですね。